湯気町は、愛媛県の東予地方にあった町である。下記以外の詳細は、湯気島または、上島町の記事を参照のこと。芸予諸島の湯気島、佐島、豊島、百貫島の四島からなる、離島の町。町役場は、湯気島にあった。湯気町の系譜。町村製紙工事昭和28年1月1日。上湯気町聖志港。下湯気湯気村。 余下町平成16年10月1日、佐島新設合併、魚島魚島村、上島町、粋な村、岩木村、雨寺29年9月12日分立、粋な村以下の町村の合併以前の系譜は、それぞれの町、村の記事を参照のこと、フェリーにより、因島市などと結ばれている、町内に鉄道はない、町内に国道、 主要剣道はない。湯気島と佐島は湯気大橋で結ばれている。ありがとうございます。